上の特急料金の204マシとなります。ご注意ください。特急券はあらかじめご購入の上ご乗車ください。まもなく発車いたします。発車します。閉まるなりご注意ください。ご乗車ありがとうございます。特急キラ駅12号、門司港行きです。車内はデッキを含め全て禁煙です。また箱はご遠慮ください。次は車に停まります。ご利用くださいましてありがとうございます。門司港行き特急きらめきです。止まります駅は福間、東郷、赤羽、森尾、黒崎、八幡、戸畑、小倉、門司、終点門司港です。各車両は A 室と B 室に分かれております。列車内は電気も含め全て禁煙です。おタバコはご遠慮ください。Attention please. Thank you for using JR Kyushu Railways. This is a Kirameki Limited Express bound for Mochiko. We will be stopping at Fukuma, Togo, Akama, Oryo, Kurosaki, Yahata, Tobata, Kokura, Mochi, and the Mochiko terminal. Each car is divided into an A room and a B room.
JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく福間に着きます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。福間を出ますと次は東郷に止まります。 Attention please. We will soon be making a brief stop at Fukuma. After leaving Fukuma, we will be stopping at Togo. Thank you. 福間に着きます。乗り口は左側です。一番乗り場に着きます。開くだと足元にご注意ください。普通列車の赤間行きは23時43分、一番乗り場です。下りのにご注意ください。次は東郷に停まります。
りがとうございます。まもなく東郷に着きます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。東郷を出ますと次は赤羽に停まります。 Attention please. We will soon be making a brief stop at Togo. After leaving Togo, we will be stopping at Akama. Thank you. 空港に着きます。乗り口は左側です。開くなった足元にご注意ください。閉まるようにご注意ください。次は赤羽に通ります。ご利用くださいましてありがとうございます。まもなく赤羽に着きます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。赤羽を出ますと次は折尾に停まります。Attention please. We will soon be making a brief stop at Akama. After leaving Akama, we will be stopping at Orimo. Thank you. 赤羽に着きます。乗り口は左側です。開くなったら足元にご注意ください。普通列車の門司港行きは23時45分、1番乗り場です。
座るだけご注意ください。
JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく降りように着きます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。ご利用を出ますと次は黒崎に停まります。 Attention please. We will soon be making a brief stop at Audio. After leaving Audio, we will be stopping at Kurosaki. Thank you. まもなく降りように着きます。降り口は右側です。5番乗り場に着きます。開くだと足元にご注意ください。それではご注意ください。
九州をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく黒崎に着きます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。黒崎を出ますと次は八幡に停まります。Attention please. We will soon be making a brief stop at Kurosaki. After leaving Kurosaki, we will be stopping at Yahata. Thank you. まもなく黒崎に着きます。降り口は右側です。開くなった足元にご注意ください。それではご注意ください。次は八幡に停まります。ご利用くださいましてありがとうございます。まもなく八幡に着きます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。八幡を出ますと次は戸端に停まります。Attention please. We will soon be making a brief stop at Yahata. After leaving Yahata, we will be stopping at Tobata. Thank you. 八幡に着きます。降り口の右側です。開くなった足元にご注意ください。
閉まるのにご注意ください。JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく戸端に着きます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。戸端を出ますと次は小倉に停まります。 Attention please. We will soon be making a brief stop at Tobata. After leaving Tobata, we will be stopping at Kokura. Thank you. 戸端に着きます。取り口は右側です。開き方は上手にご注意ください。閉まるのにご注意ください。
は小倉です。JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく小倉に着きます。本日は特急きらめきをご利用くださいましてありがとうございます。お降りのお客様は客室内の出口と表示してあるドアの方へお進みください。お降りの際はお忘れ物のないようにご支度ください。座席のミニポケットをご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。小倉を出ますと次は門司に停まります。Attention please. We will soon be making a brief stop at Kokura. After leaving Kokura, we will be stopping at Mochi. Thank you. 8番乗り場に着きます。開く段とショートにご注意ください。普通列車の門司港行きは0時30分、8番乗り場です。